中においては陸上自衛隊の火力を使用装備ごとに遠距離火力、中距離火力、電車火力に分けて紹介します。陸上自衛隊の有効火力である電車火力
は通常同じ艦砲の中隊ロード1位の戦力を射撃します。本日は海上広場の103ミリ自走榴弾および155ミリ榴弾の特別のバルブを後方の陣地に展開している中隊主力もしくは大隊主力が射撃し三段山に押し弾着させます。初めに103ミリ自走榴弾砲による集中射撃をご覧いただきます。次に155ミリ榴弾砲 FH70 による射撃をご覧いただきます。国家部隊は通常5門の火砲を基準とする中隊もしくは10門の火砲を基準とする大隊単位で射撃を行います。はじめに5門の火砲による中隊の射撃を行います。技術が必要となります。
陸では最後に映画射撃機三大山と三つの形を描く非常に難易度の高い射撃をご覧いただきます。今の射撃は22本全ての加工弾薬の総裁の形を1秒単位の精度が要求されます。特別修正、4月出版、4月3、5月在地、5月5日、
中央付近に行い、同時に弾着させる射撃要領を3回続けて行います。反送弾誘導弾の発射装置です。この発射装置は赤外線画像およびレーザー照射の周囲の方向によるミサイル誘導が可能です。また1台の発射装置には6発の誘導弾が搭載可能であり、連続して複数の目標に射撃をした後速やかに陣地を変換し、敵の攻撃を避けることができる高度な射撃性能を有する世界最高レベルの装置です。最後に侵入してきた白で表示された車両が96
16式多目的誘導弾システムです。左側の車両が地上誘導装置、右側の車両が発射装置です。この誘導弾はテレビ画像によりミサイルを誘導し、目標手前で一旦上昇した後、戦車上部の装甲の薄い部分に命中させるミサイルです。これらの火器は後方への爆風が大きく、広場での射撃は大変危険ですので、あらかじめ右の台および左の台に設置した発射機で射撃します。はじめに87式対戦車誘導弾の射撃を行います。右手をご覧ください。右の台から発射します。目標は右の台の代表的です。中距離多目的誘導弾を射撃します。本日は赤外線画像による誘導方式の射撃を行います。目標は二段山右の標的です。皆さん、多目的誘導弾標的目標1マル1スペーススペースすごい。最後に16式多目的誘導弾を射撃します。左手をご覧ください。左の台から発射します。今日は右の台の記憶にある白枠の標的です。指向性3弾は直径1センチほどの大きさの多数の弾が大きい状に飛び散り、接近する敵歩兵部隊を一瞬のうちに制圧するもので、あらかじめ我が陣地の前に設置し、離れた位置から爆発させます。敵歩兵に見立てた赤と白の風船を青の台左側、黄色の台右側の順に破裂させていきますので、その様子をご覧ください。続いて忍者部隊などが装備する各種隊の射撃をご覧ください。ただいま自分が侵入してきたのは低走行自動車です。低走行自動車は機動性に優れた小型の装甲車で、市街地などでの戦闘行動にも有効に使用できます。この低走行自動車の車両からマルヒト式携帯戦車誘導弾を射撃します。マルヒト式携帯戦車誘導弾は内張り知識です。ミサイルが自動的に目標を通じて命中するため、発射機などに直ちにその場から移動することが可能です。また射撃には
概ね水平に飛翔する遠心弾道モードと、目標を上空から追尾するダイブモードの2種類の飛翔モードがあります。本日は目標を上空から追尾するダイブモードによる射撃を行った後、直ちにその場から離脱する要領をご覧いただきます。目標は3の台手前の標的です。ご覧のように射撃を速やかに連動することにより敵からの反撃などによる被害を防ぐことができます。絶対にあれ最強だよ。大事の射撃を速やかに連動します。大事の射撃は射撃手観測手の被害が一つにとない遠距離の人員などに対する精密な射撃が可能ですが、さまざまな気象の影響を受けやすいため、射撃には高い射撃技術が求められます。通常の小銃射撃は200メートルから300メートルの距離で行いますが、本日ご覧いただく射撃は500メートルの距離で行います。本来ですと射撃は隠れた場所から行いますが、本日は皆様にご覧いただけますよう会場広場右側の両線から射撃します。なおスクリーンに射撃および動的の様子を放映しますので、そちらも合わせてご確認ください。それでは射撃をご覧いただきます。両線から目標は黄色の台の車両に乗車している窓の中の人員をかたどった標的です。はじめに左側の標的、続いて右側の標的を射撃します。40ミリ標的弾銃および重
12.7mm 銃弾銃により自分の弾の射撃から部隊の後半角から攻撃前進します。標準小隊は引き続き列車戦闘に移行し地域を占領します。マイヤーマイヤーマイヤーマイヤ16式装輪装甲車は油圧装置により開閉できる大きな後部ドアにより迅速な下車戦闘が可能です。下車した小銃小隊は展開した後小銃および機関銃などの射撃準備を行います。徒歩部隊はあらゆる気象条件移動困難な地形での場合に柔軟な行動で敵を撃破し地域を占領することができます。はじめに第6式小銃撃弾を射撃します。スクリーンをご覧ください。小銃撃弾は主に近距離戦闘において敵歩兵を制圧するために使用します。それでは射撃をご覧いただきます。目標は赤の台手前にある敵歩兵に見立てた青い風船です。ただいま発射された敵弾はおよそ10秒後に着弾した後に破裂します。次に小銃小隊による小銃および機関銃の射撃をご覧いただきます。目標は赤の台手前です。小さい台赤の小さい台黄色いのと赤いのと青いのとあった連邦ジャンプへあっちやしここにあった落ちちゃった火は出ないですね。わざと多分出るようにして続いて 84mm 無感動砲および個人携帯対戦車団の射撃をご覧いただきます。スクリーンをご覧ください。 84mm 無感動砲は主に対戦車火器として使用しますが目的に応じて対戦車用、対人用、発煙用、夜間の照明用の4種類の弾薬を射撃することができます。個人携帯対戦車団は操作性に優れており主に近距離における対戦車火器として射撃するほかコンクリート製の構築物などに対しても使用することができます。それでは射撃をご覧いただきます。広場右側の赤い旗が振られている位置から射撃します。目標は黒の台です。次に射撃を行う発煙弾は発煙によって敵の視界を遮り味方の行動を隠す場合や敵の射撃を妨害するために使用します。発煙弾の効果をご確認ください。Thank you.
Thank you.
か。走行間に行う射撃は極めて高い練度が必要です。走りながら撃つ最新式止まるって言って左手をご覧ください。10丸式戦車小隊が進入してきました。目標は6の台左、5の台および5の台左です。Thank you.
Thank you.